結構あの太字でガッとあのまとめることでね、ちゃんとしたキャラクターとして収まるような元々のキャラだったんで、よろしくお願いします。毎度です。今回もひろえさんが来てます。毎度です。どうもー。で今回はあのアドバイス A はありますが、リアンさんです。 Mostly anatomy and clothes, but also how do you draw a full scale from head to toe? Whenever I draw, I tend to make my drawings too big, so it's only the face and occasionally the bustI have tried to make my drawing smaller, but it seems impossible. 大きくならないようにアドバイスが欲しいらしいです。大きくなっちゃったとか言うけど、それはその人が描きたいサイズなんですよ。だから、うん、もうそれはそれでいいとして気持ちよく描いてもらえるものが一番ですよ。イーゼルっていうんだっけ、そのでかい超でかい紙で描いた方が楽なのかな。いやー、大きな紙に描くとちょっと書くたびに引いてね、見なきゃいけないんで、だいたい自分は書き慣れてる A4 サイズが一番書きやすいかなとか。ああ、わかりました。そのもらった A を見てどうですかね、アドバイスできるところとか。うん、アドバイスっていうか、これをリライトしてみたいと思いましたね、これを見たときはっと。わかりました。じゃあぜひお願いします。そうですね。では日野江さんは書き始めます。まあ、自分の描きたいサイズがあるでしょうから、当たりを取りながら描いていくのがいいですよね、全体の。じゃあきっとこの丸は頭の位置と大きさなのかな。もうちょっと大きく描きたいかなとかね、こういうふうに。あと軽く最初の当たりを描くことも重要ですか。うん、もう最初はこれくらいの円を引いたんだけど、いやいや待てと思ってね、さっさやってるうちにこんなぐらいの大きさになったから。じゃあシンプルな形で頭と上半身と首と、ある程度多分髪のボリュームも軽くスケッチングしましたね。そして多分カメラに近いキャラクターの左腕の肩かな。そして丸い形描いているのはもしかしたら耳の位置かな。そして前髪とか、なんていうかな、横髪で横顔なので、鼻の形、鼻、口、顎を描いて、そしてもしかしたら目を描くかな。そして黒い鉛筆に切り替えました。でちゃんと綺麗な曲がってる線を描くために、ひろえさんは自由に髪を回したりしています。でなんとなくいつもより太い線を輪郭にしています。いいですね。元のアーティストの髪型の形とか顔の形よく守ってくれてます。すごい、全部の形はとっても分かりやすいシンプルな形になってます。そして眉毛と目が元の絵と同じ感じで結構直線が多いような形。そして目を描いて、そして耳の中のディテールは少し入れます。まあこんな感じでまとめてみましたけど、すごい、結構あの太字でガッとあのまとめることでね、ちゃんとしたキャラクターとして収まるような元々のキャラだったんで。本当ですね、うん、オリジナルの絵があったらばこそですね、これは。特に髪型の形はスタイルがあるような感じになりましたが、ちゃんと元のオリジナルキャラクターの髪型守ってくれました。うん、少し質問いろいろあるんですけど、うん、眉毛もあの直線にした理由とかありますか。ん、まあこのキャラに合ってんじゃねえのって感じですよね。上のまぶたも結構直線的に描きましたし、うん、なんかよく合ってますね。そして耳の中の曲線が一つだけ入ってていい形になりました。まあ少ない線でまとめるならこれくらいでしょうねって。元の絵でその口が輪郭につないでたんですけど、ひろえさんが描いた口、あの少し離れて描いたのが、まあ、英語で言うとたまにサイドマウスっていう、何かコメントとかありますか。
これはもう漫画やアニメで育った日本人の感覚ですね。まあ、あえて一つ言わせてもらうと、正面から見て襟の切れ込みなんですけど、もうこれぐらい高い位置なんですよね、リアルに。よく観察してもらうと結構下に描く人が多いんですけど、なるほど、実際のものを見てみるとこれくらい、もうここの延長線が、ね、襟のところあたりまで、そうですね、ここもそうでしょ、これくらいでまとめるとリアルな、ものを見ながら描いてるなっていうのが分かるかな。そうですね、元のアーティストは多分少し低すぎて描いて紙から出ちゃったんですね、元の絵で顎の線を描いて首のところにその線が入りますが、日野井さんが描いたようにその本当に輪郭だけ描いて顎が首のところに重なるところのアドバイスとかありますか？まあこれは顎がこうね、つながってるから、そうですね、そこら辺の知識があるかないかですよね。現実で見える線があっても、スタイルを考えて絵にするときに全部の見てる境界は描かなきゃいけないわけは特にないですね。まあそのキャラクターの描き込み度によりますよね。で一番最初のアドバイスに戻って、やっぱりでかく描きたいならそれでいいというアドバイス言ってくれましたですね。理由とかありますか？そのサイズになっちゃったんなら別に描き直す必要もないんじゃないのって。自分の仕事の場合はそれじゃダメなんでしょうけど、本人がこれからもっと全身キャラクターを描きたいならやっぱりひろいさんが描いたように頭のボリュームを先に丸で決めて、そういう最初のなんかベースラフを描いといた方がいいですかね。いや全身描きたいならここからここまでの間で書いて、こんな感じで書いていけば、これにね当てはめていけばいいわけだし、前にこのチャンネルでソタイ君っていう動画もありますので、ぜひそれ参考にしてください。こういうラフを先に書いておいた方が後で書きやすくなりますね。本人が線の書き方結構、荒いっていうか、なんか何回も引いて一つの線を書いてますが、それがなんかならない方がいいとか、綺麗な曲線を引くアドバイスとかありますか？いや別にラフな線はラフな線で全然構わないですよね。後で清書すりゃいいんだし。じゃあ例えば本人が描いた絵の上にもう一つの紙を置いて綺麗な清書線を描けばいいですか？そうですね。できっちりトレスして清書するとかえってね、勢いがなくなっちゃうんですよね、こういう絵って。そうですね。だからこういう太い線で仕上げた方ががっちりと決まってくるんで。なるほど、いいアドバイスですね。他に何かアドバイスとか挑戦してほしいところありますか？好きなように描くのが一番。そうですね。リアンさん、絵を投稿してくれてありがとうございます。ありがとうございました。他のアドバイス動画いっぱいありますので登録してください。よし、バイバイ。どうもー。